どうも、続きあると申します。今回はスパブでファクトリー即脱出すると何回で100万ルーブル貯まるかの検証となっております。ルールとしましては、その1に、今回は検証ということも兼ねて、すべてトレーダー売りで換算します。その2に即脱出なので、道中のアサリ等は一切やらずに、そのまま、湧いたら即アサリもせず脱出します。まあ大体こんぐらいですかね。一応フェンスの好感度は 7.43 あるので、一応最大になってるのかな、多分上限の6以上なんで、多分上限になってる状態で試していきますので、ぜひ何回で100万ルーブル貯めるか当ててみてください。では早速やっていきます。最初の1回だけ帰る道中も流します。それ以降は結果のみになっております。1度目は112,695 ルーブル、最初から持ってた5万ルーブルが結構でかいですね。だいたい1回の周回を、待ち込みで3分以内でだいたい終わらせてるんで、だいぶ効率はいいと思います。だいたいいつもこの周回をしてるんですけど、まあ運がいいとブルーテープキーやカスタムのマークドキー、まあ、100万ルーブル1回で超えるようなアイテムですね、なんかも出るんで、まあ、なかなかスカブガチャとして楽しいと思います。3回目の結果は165,703 ルーブル、まあだいたい折り返しですかね、約40万から50万になっております。ながら作業で片手でやってるんで、あれですね、アイテムを即移動できてないですね。まあ、こんな感じで、まあ、動画見たりとか、なんかながら作業でやっております。なんかこの日はラボキーが偏り日でしたね。確か全部同じ日に撮ったんですけど、救援物資を呼べる赤いレッドシグナルが偏る日とかもあって、なんか鍵が出る日は鍵が偏ったり、なんか今季のスカブガチャは結構偏る気がしますね。はい、ここまでご視聴ありがとうございました。結果は6回で100万ルーブルを突破という形になりました。まあ1回あたり約17万ルーブルって形ですかね。個人的には何かそのあさって帰ったりとかするより、まあ時間がどうしてもやっぱパッパッパッってできるんで、スカブガチャを楽しむという意味ではこちらもありだと思います。まあ空いてる時間にながら作業でできる金策になってるので、スカブで生存率がもし低かったりとかする方は、無理にあさらずそのまま帰るっていうのも金策としてはいいと思うんで、ぜひ試してみてください。予想は当たりましたかね。では今回の検証は以上で終了になります。ぜひコメント欄で感想などいただけると嬉しいです。よかったらチャンネル登録、高評価していただけるとモチベーションにつながりますので、よろしくお願いいたします。
では、ご視聴ありがとうございました。